イエイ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 
一回も俺のカメラでも撮影して、なんだったっけ。分かった。よいしょ。ほんとすげえ燃えてますよ。でしょ。ものすごい燃えてますけど、これではこうなったはず。暗くなってきたな。まあそろそろ日没が終わったぐらい、7時ぐらいが経ってそうやろう。もう7時超えてると思うで。熊谷は34度まで上がりそうです。関東北部です。こちらも朝から晴れるところが多くなりそうです。夕方以降は雲が広がり、山沿いでは通り雨のところがあるでしょう。最低気温は前橋が24度、宇都宮と水戸は22度でしょう。最高気温は前橋と宇都宮が33度。